ハワイキヌイの他にも南太平洋に浮かぶ
神秘的で美しい島々が存在します。大地があり、海があり、空があり、豊かな自然があり、夜空に輝く星があり、人々の優しさ、笑顔、これらすべてが幸せの源である。手前ねい、ここにあるもの、それは楽園タヒチ。先祖が大切にしてきた神からの贈り物である。